兵隊を呼びやがった。ふざけやがれ。ここは絶対に通さない。本当に地獄が好きなんだな、エレン。いいよ、最後までとことん好き勝手やれよ。まさか、なぜ母さん。ビーク、兄。俺たちはどうすれば報われるんだ。しっかりしろ。もうエレンを殺せるのは俺たちだけだ。